どうも、恋のキューピッド、サイデーマンです。競泳都市やっていきたいと思います。前回のパートで恋のキューピッドを引き受けまして、で、なんか影がおかしい、影がなんか消えたみたいなことを言ってたんでね、副船長の小田さんをちょっと呼びに行きたいなと思います。いや、前回のパートはね、本当に大活躍できた。我ながらよくやったかなと思ってます。で、小田さんをちょっと呼びに行きましょう。影がね、なんか消えたんですよ。どうしました？船長さんが呼んでいます。船を出すそうです。操舵室で待っているって。小田さんとあの人、分かったよ。何、あの女の人、うまくいきそうなんですね。その甲斐もあってか、何、やはり平和な時間はずっとは続かないようですね。来た、なんだ次は。おお、ゴジラだ。ほら、ゴジラだ。エヴァの次はゴジラです。庵野秀明、深沢博士を頼む。深沢博士頼む。来た、ゴジラ来た。デデデンデデデンデデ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 デンデデデンデデデ。それともあれか。わあ、すげえ、ゴジラだ。ゴジラです。うわー、見てる、目があった今。ちょっと待て、やばいぞ。とりあえず船長のところに行って、ユキちゃんのボディバランスの高さよユキちゃんのボディバランスの高さよ。なんで俺だけぶっ倒れるんだ。ちょっと救命ボートのところまで行きます。ゆきちゃんは上上がれたのか。わかったわかったわかった、すまない。ゆきちゃんすごいな。昔僕が好きだった女の子がいたんですけど、その子もすごかったんですよ。なんていうのかな、すごい、その緊急事態ってほどでもないんですけど、その運がいいというか、早い。沈ん、マジか。うわぁ。状況を整理しますと、救命ボートで脱出したんですが、船が沈んでしまって、副船長と深沢博士の写真を手に入れた。僕は深沢博士をって言ってたんですが、助からなかったってことか。マジかよ。まさかの展開です。今ので、脱出は成功したみたいなんですが、ゴジラによって一発で船が沈められたと。うわー、さよならぐらい言わせてくれよ。さよならぐらい言わせてくれよ。はい、まだ取れそうなんでね、まだ取れそうというか、まだまだ取れそうなんでね、ステージ7かな、行ってみようかなと思います。うまくいきそうだったじゃないですか。あまりにも残酷です。前回のパートから続けてみてくださ、続けてというか、前回のパートを見てくださった方はね、ちょっとこれは、感慨深いものがあるんじゃないかなと思います。うわぁ、一発ですよ、ゴジラで。写真が2枚ちょうど横にこう寄り添うかのように流れついてくるっていう。あー、死んだ。ゴジラは緊急脱出用ボートはなんとか陸地の光を見つけ、見知らぬ港にたどり着くことができた。来る、ゴジラが来ます。これ、何、ヤクザか。また危ない、あの人たち。まさかまた僕の命を狙いに来たのか。どうして僕がここにいると分かったんだ。うりゃあ拳銃だと腰を抜かす。どっかに隠れないと、と狼狽する。うわ、
どこかに隠れないと。どこかに隠れないと。え、隠れるってどこへ。絶対に振られるこれ。あー、選択肢をミスったからか、ヤクザに上陸されました。うわっ、殴り返すっていうコマンドはないのか。逃げよう、ゆきちゃん。暴力？僕は空手5段ですよ。違いますけど。当たらんよ、そんなもん。そんなトロいパンチ、当たるわけがない。貴様のパンチが当たる前に、紅茶が一杯飲めるぜ。避けます。相手にならん。あいつの攻撃は全部見切りました。よし、絶対バレるだろ、これ。絶対バレるだろ。絶対バレるだろ。おい、お前ら隠れても無駄だぞ。おい、清志、聞こえてるか。清志、柴田さん、こっちは任せてください。マジか。清志、奴を見つけたらすぐに始末しろ。囲まれた。しくじるなよ。わかりました。なぜ俺たちの場所が分かったんだ。あの取引現場を見られたんだ。始末しねえと俺たちの命が危ねえすからね。おい、武藤、口を閉じた。誰がどこで聞いているかわからない。すまな。すまねえ、柴田さん。お前は倉庫の中を探せ。俺は外で見張ってる。くそ。わかりました。こんな奴ら竜が如くだったら一瞬でボコボコなんだけどな。どうする。出口はあいつが見張って、あの下っ端が見張っている。つまりどうするか考えろ。奴らに見つかったらおしまいだ。こんなもん分かってます。向こう側の出口にはもう一人仲間がいるようだ。これも分かってます。倉庫の入り口から出ても見つかってしまう。果たしてそうなのか。なんとか見つからないように向こうの出口に行けないかな。これどっちかです。どっちかですね、これ。どっちかだ。向こうの出口には部下の清がいるんですよ。清、山下清がいるんで、倉庫の入り口にはこの武藤が、武藤じゃないや、この柴田か、武藤か、武藤がいるんですよ。武藤すごろくがいるんで、向こうだ。向こうの下っ端のやつのがまだ真下だ。見つからないように向こうの出口に行けないかな。うん、向こうの出口にはもう一人仲間がいるみたいね。うわ、閉じられた。行きましょう。入り口は無理だ。これはやばい。慎重に行こう。見つからないように。皆さん、こういう時にこそ俺のメタルギアソリッドの経験が生かされてきますよ。メタルギアソリッド僕実況してないんですが。お、手つないでる。いい感じです。トゥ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 ですね。観念しな。うわー、あー、マジか。もう一回行こう。ちょっと油断しました。次はもう完璧です。ゼルダの伝説でもこういうのあるんですよ。イーガダンっていう連中にから逃げるときによく似ています、状況がね。あらゆるゲームにおいてこういうステルス能力っていうのは問われてきますから。くそー、今の見えてるか。どうする。そうだ、わかった。背後だ。今ここで背後に回り、やつが戻る。戻りますよ、あいつ。右に、あのバカが戻るんで、下。あんなバカは手玉です。そしてだ、もう一人いるんだよな、ここに。いや、右の方にも、ワンちゃんいたぞ。気をつけろ、俺。とりあえずここ、確保。とりあえずここ確保し、グリフォンがまだ見つからないな。何？この港のどこかにいるはずだ。ここで取り逃すと厄介なことになるぞ。まだ見つかった連絡。グリフォン、黒くて特徴的なレーダー、見ればすぐわかるはずなんだが。いける、いける。皆さんいけます。これ、奴が右に曲がったら速攻で出口の方に行ってやります。所詮俺の敵ではなかったな。うん、脱出です。ありがとうございました。お、レイバー。レイバー部隊です。
かった。あいつらはもうあれですよ、袋のネズミというかもう出てこれませんね。そしてこのレイバー部隊ね、ジムみたいなやつらに任せて俺たちはもう逃げよう。おお、かっこいい。うわー、かっこいい。ちょっと待って、この港から離れる道を探そうってことなんですが、どっちだ、どっちに行けばいい。こっちは行き止まりですね。通れそうにないですね。そっちは行き止まりよ。ごめん、だからどうしよう。こっちしかないってことなんですけど、こっちも言ってしまえば行き止まりなんですよね。とりあえずこいつらに話聞いてみるか。これじゃよ、怪しい男たちもさっき倉庫に入るのを見かけたし、巻き込まれないように帰った方がいいのかな。他より多めの給料もらってるんだ、こういうのも込みだと覚悟してたんじゃないのか。そうなんだ、夜勤のバイトみたいな、コンビニのバイトみたいな。俺深夜コンビニのバイトしてたことがあるんですけど、なんかよくわからないヤンキーの集団が俺の店長を殴るっていう事件がありまして、すぐ辞めました。本当だって、見たこともない黒いレイバーがすぐ目の前にいたんだって。いや、それはわかるんだが、こっちじゃないな。ユキちゃんがこっちに来てないってことはこっちじゃないんだよな、絶対。この辺から行ける。お、観察してみる。コンテナが置かれている。どうにか動かせれば通れるようになりそうだ。どう動かすかっていうことなんだが、こっから船に乗り移り、そして行くみたいな。ダメか。どうにか動かす手段。お前なんか動かせないか。何でも買い取るよ。いや、いいいいいい、ごめんごめん。こいつあれだった、よろず屋だった、いわゆる。動かす手段だよな。なんかないかな、動かす手段。ちょっとゆきちゃんに話聞いてみましょうか。さっきの黒いレイバーって何かしら。いましたね、黒いレイバー。はい、ここにいる人がですね、フォークリフトのなんか動かし方を知ってるっぽいんで、ちょっと聞いてみましょう。フォークリフトの鍵？さあね、担当のやつはもう帰ったし。そうそう、あいつは乗り物マニアなんだ。今日なんか途中でサボって船の操縦を勉強してたよ。さあもう放っておいておくれ、疲れてるんだ。船の操縦を勉強していたよ。これヒントです。ってことは船のあたりで何かフォークリフトの鍵を落っことしたみたいな。そういえばフォークリフト担当者がここに来ていたと言っていたな。さてどうしよう。暗いな、中。素直に正面のソーダリンあたりを調べてみる。甘い匂いのする西側のケーキ類あたりを調べてみる。一見して何もないようだが、右側のモニターあたりを調べてみる。ちょっと匂う足元を見てみる。ちょっと匂う足元を見てみるってなんだ。ちょっと何、どういうこと。タバコの吸い殻が無造作に落ちている。なるほど。一見して何もないようだが、右側のモニターあたりを調べる。何も置かれていない。甘い匂いのする左側のケーキ。ジュースでもこぼしたのがベタベタする。まだ開けられていないものがあるようだ。缶ジュース。おお。ってことはこれです。素直に正面のソーダリンあたりを調べてみる。お、ソーダリンのそばにフォークリフトの鍵が置かれていたと。OK です。ってことは、フォークリフトを操作して、目の前のあの荷物をどけてやりましょうか。かっこいいとこ見せましょう、ゆきちゃんに。 R1 でフォークを上げる。ちょっともう一回、ちょっと待って待って待って、もう一回見せてくれ。フォークを R2 で下げる。 R1 で上げる。丸がブレーキで、アクセルがバツか。わかった、すべて覚えた。任せてくれゆきちゃん。ゆきちゃんのこれ乗る必要ある？っていうか、これ、ゆきちゃん乗る必要あんのかな？
この角度だ。俺はグランドセフトオートをやっていた男です。フォークリフトの運転には長けています。コンテナは置いていきましょう。言われた通り置いていこう。いろいろと諸事情があるんだなと察して置いていこう。意地でも持っていきたいけど仕方なく置いていこう。これだ。よし、このまま行こう。何ゲーこれ、何ゲーか分かんないがこのまま行こう。お、何、なぜ今角度が若干変わったんでしょうか。あ、こっちはいけないってことか。バックってなんだっけ。丸ボタンか。こうして、あ、ここが開いたってことね。ほいほいほい、こういうことか。で、なんか黄色い声援を送ってほしいんだけどな、ゆきちゃんに。かっこいいみたいな。そしてなんかちょっとセクシーな乗り方しているのはちょっと目をつぶっておきましょう。あえて触れずに行く。よしよしよし、到着しました。降りるか、もう必要ないだろう。ちょっと待って、降りるみたいな、降りる方法は、降りるのが、降りれないだと、何、降りれないだと、ちょっと待ってくれ、降りれない、ちょっと待ってくださいね。降りる方法が、よしよしよし、ちょっと一回ちょっと操作してみたかったんで、あ、こういうことです、こういうことです。これをさ、さっきのヤクザのさ、あの頭の上にボーン下ろすみたいな。あ、なるほど、こういうことか。で、俺がやりたいのが、おそらく、こうして、ここに道を作ってやるんじゃないかなと思います。ここに置くことで、道ができるんじゃないかなと。そうですね。これで上を通れるわね。ほら。早い！早い！パンツを見られたくないためにか。くっそー！いや、違う。そういうことじゃない。危機を察してです。間違いなく。そういうことじゃないです。唐揚げ大臣を手に入れた。急いでダッシュしていったのはそういうことですね。ロッカーの中から作業着を見つけた。汚れている上になんだか汗臭い。そっと元に戻しておいた。なるほどな。他に何か。寝ている。グーグースや。熟睡している。グーグースヤって言って寝る人珍しいな、案外。よし、セーブしてもいいんですが、もうちょい取れそうなんで、もうちょっとやっていきますか。いや、一旦切るか、一旦切りますか。いや、こっから脱出してから切ろう。ちょっと切りが悪いんで、もうちょっとやっていきたいと思います。もしかしたらクびっくりした。行こう、ゆきちゃん。さっきの黒いレイバーが外にいましたね。巻き込まれないといいんだけど。大丈夫だ、巻き込まれない。君はきっと巻き込まれない。俺が巻き込まれると思う。お、リサさんからだ。お、柏木さん、もしもし。あ、無事だったのね。あなたがいるレイバーが戦っているのもね。はい、見えます。うん、今その先にある大きなクレーンが出てくるの。あそこか。脱出の用意はできてるわ。レイバー同士の戦闘の中を抜けることになるけど、頑張ってここまで来て。ほい、了解しました。ありがとうございます。必ず大きなクレーンのところまで行きます。ありがとうございます。何が何でもあなたに会いに行きます。わかりました。たどり着いたら〇〇〇をしてください。どういうことだ。3文字〇〇〇をしてください。〇〇〇、3文字〇〇〇をしてくださいってなんだ、なんだ
○○○をしてください。気が進みませんけど他にやれることもなさそうだし行きましょう。これちょっと選んでみよう。わかりました。たどり着いたら。わかりました。たどり着いたら○○をしてください。え、○○って何？ゆきちゃんの目が痛い。よくわからないけど、わかったわ。とにかく早く来て。よくわからないけど、わかってくれた。なんで今グーサインみたいなのをゆきちゃんに出したんだ。こっちですね。行きましょう。丸丸とは果たして何なのか。あ、こっちだこっちだ。よし、行くぞ。もうすぐに行くから。丸丸丸っていうのがちょっと気になるんで。あ、なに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 。おい、関係ない。俺は走る。戦っている。レイバー部隊が戦っている。どちらかというとレイバー部隊のパイロットをやりたかった。パイロット側でやりたかった。できれば。ゆきちゃんはどこだ。ゆきちゃんが死んだら俺このゲームずっとやめますよ。ゆきちゃんがもし死ぬみたいなイベントがあったら俺このゲームずっと。あーもういってーよー。マジか。いや、実況やめるかわかんないですけど、ちょっとモチベーションは著しく下がると思います。いや、ゆきちゃんは多分死なないと思いますけどね。まあそういうゲームでもないんでね。某なんとかクエストでは杖持った小さな女の子が死にましたけどね。まあドラゴンクエストではベロニカちゃんが死にましたけどね。よし行こう。まだ取れそうなんで行こう。もう次は同じミスはしないんで。倒れてくるんで、というかユキちゃんと同じ方向に行けば大丈夫なんだよな、絶対。うーもー大ダメージだ。なんなんだここは。やばいな、死ぬ。止めとか8しかない。どうするどうするどうする。このレイバー動かせそうだな。え、操縦したことはないが迷ってる場合ではないので自ら操縦しよう。バイトの経験を生かして自ら登場して操縦しよう。起乗か。バイトの経験、コンビニのバイトとかしかないんですよ。経験があるらしい。ゆきさんに操縦を任せよう。ゆきさんの天性にかけて彼女に操縦してもらおう。ゆきさんの天性にかけて彼女に操縦してもらおう。ゆきさん、君しかいないんだ。大丈夫、君ならできるよ。ね。頼むゆきさん。ゆきちゃん操縦してくれ。ゆきちゃんが今操縦しております。まさかの事態です。ゆきちゃんが今操縦しております。あぶね。ゆきちゃん、俺も自分で操縦した方がいいのか。はい、もう一回行きたいと思います。次はもらわない。なんか分かったことが、ゆきちゃんがブロックを壊していくので、その破片みたいなのに当たらないように行こうということでしょう。問題ない。あ、食らってる食らってる。ちょっと待って待って、食らってる食らってる。よし、回避。よし、回避。てか、こんな回避方法で。よし、回避。なんでプロボクサーみたいなこんな回避方法スウェイなんだ。 OK。 こっちよ、早く。伊佐さんだ、早く。ちょっとなんか格好が面白いんですけど。バイクか。次はバイク、オートバイだ。これで脱出できる。柏木さんはどうして僕たちの居場所が分かったんだろう。柏木さんは素敵だなと一瞬見とれる。俺にオートバイを渡すなんていい度胸だと凄んで乗る。これだ。俺にオートバイを。絶対こうなるから俺は。お願いね。お願いね。任せておけ。ちなみに僕はバイクの免許を持っていません。原付の免許なら持ってますが。はい、脱出できました。運転したかったんですけども、
ステージ7、入り乱れ激しく争う影、クリアしました。チャプターを2つクリアするっていう事態なんですが、いやー、なかなか荒れたパートになりましたね。でまあ結構キリもいいので、一旦じゃあこの辺でこのパート終わっておこうかなと思います。次はね、ステージ8から、あのバイクに乗った後ね、あの後どうなるかと、柏木さんとのイベントだと思うんですけども、また次回も見に来てもらえたらなと思います。ということで、お疲れ様でした。ありがとうございました。